さん。いいよ。始め。やばい。待って何で？ね。ちょっと私これなんだ。で、その後で笑った。なんでエロくないの？おい、エロくない。いや鼻水まみれなんだけどこの子より。こんな出ないもん。ダメだ聞きたいな。違うなんで。出るとか言わないで。ないよ笑ってね。あ、出そう。出そうとか言わないで。まだいくよ。サインもあるからね。一回だと。やばい、最下位になる。やばいやばい。待って、めっちゃさ。めっちゃダメだ。ないじゃん。気持ちくない？そうそうそう、だからいい。これハマりそう。一人でやってそう。何回で。夢叶っちゃった。何話してんのよ。妹がしてんの。趣味は？私も瓶を買いました。くしゃみ出る。くしゃみ出るそう。なんだけだけ思ってますので。へっしゃー。失礼しました。すいません。ステージいっぱい使って踊るのがね、結構大変だな。失礼しました。ちょっと寒いからわかんない。ラップも